こんにちは。この番組文教フットレポートはズーム文教という区民の番組制作ボランティアが中心になって作っています。今回の話題は文教の匠です。文教区には素晴らしい匠がたくさんいらっしゃいます。今回ご紹介するのは区内でただお一人しかいらっしゃらない白金市の宮島慎二郎さんです。それではどうぞ。日本の武具の一つである刀です。反りが合わない、元の鞘に収まる、切羽詰まる、どこかで聞いたことのある言葉です。すべて刀の部分名称を用いて表現されているんですね。こうした刀の外装になる金物の部分をこしらえる役目を担っているのが白金市です。宮島慎二郎さん72歳。日本の伝統工芸の一つである白金市として携わって50年以上になります。桜満開の、本駒込堂坂公園に来ています。今回の匠シリーズの白金市宮島慎二郎さんのご自宅と工房がこのお近くにあるのでお尋ねしてみます。白金市の家に生まれた宮島さんは3代目。2代目の父親から数々の修行を重ね、その手技を引き継いで工房を守り続けています。そして平成14年度に文京区技能名勝者として認定されています。白金市のこしらえるものの中から刀にとっては特に重要な部分である刃ばきを例に製作を見せていただきました。刃ばきとは刀の柄や鐔を固定させるためのもので、これによって刀身が鞘の中でぐらつかず安定した状態で鞘に収める役目のものです。刃ばきの素材には金、銀、銅などが使われます。まず銅板を必要な大きさに切り出します。切り出した銅板を熱して柔らかくし、金槌で叩き伸ばし折り曲げ、刀身に合わせて形を作り出します。刀身を傷つけないようにするのも高い集中力が求められます。何度も熱しては調整を重ねます。刃ばきの中にこれを、刃ばきの刀側にあたる部分に刃待ちという細い棒を差し込み、刀身と刃ばきがぐらつかないように溶接固定します。この細い棒を刃ばきの中に接着するのがろう付けという作業です。刀の中心に合わせて最終的な微調整をします。
葉巻の角や内側などの細かい部分をヤスリで整えていき、装飾を施して完成です。宮島さんがこしらえた葉巻、なんと美しいんでしょう。表面を装飾したものはおしゃれで、わび、さびも感じられます。もうこの仕事はもう50年近くになるんですけども、高校卒業してもう親父の仕事を見てきて、ずっと見てきて、やっぱりこの仕事は伝統的な仕事だから絶やしちゃいけないだなと思って、で自然にこの仕事に入りました。ああそうですか。じゃあ嫌いではなかったんですね。そうですね、細かいことをやるのは結構好きでしたから。おじいちゃんとお父さんからどんなことを教わったんでしょうか。そうですね、やっぱし古いものをよく見て、それを参考にして、それから自分のものをこしらえなさい。このお仕事の魅力は何ですか。はい、自分でこしらえたものがお客さんに気に入ってもらえた、その時が一番の魅力っていうか、自分で満足できるような仕事ができればいいなと思ってますね。長い間やってても、いろいろその完成度っていうのは違うんでしょうかね。本当に自分で満足する仕事ができたっていうのはそんなには数ないですねそうなんですか。はい傍らでは長男の進さんが後継者として修行を重ねています。やはり昔から続いている伝統工芸なので、次の世代へ伝えていかなければいけないと思います。広金師としての手技と職人の魂を吹き込み、精魂込めて作り上げていく匠の宮島さんは、区内では今お一人となった大変貴重な職人さんなのです。はい、かわいいプリンちゃんも交えての、じゃあ最後の一言お願いします。はい、はい、これも天性の仕事だと思って頑張ってします。元気で過ごしたいと思います。いかがでしたか。何種類もの部品が合わさって一本の日本刀ができるんですね。宮島さんは今も文化財の修理にも携わっていらっしゃるそうです。宮島さん、最後ワンちゃんと一緒でしたね。とても優しそうなお人柄が伺えました。さあ今回は文教の匠をお送りしましたが、お楽しみいただけましたか。番組をご覧になって、私たちと一緒にボランティアで番組を作ってみたいという方の参加をお待ちしています。特にカメラマンを募集中です。また暮らしに役立つ情報や面白い話題などがありましたら、ぜひご連絡ください。お申し込みとお問い合わせは文教区役所広報課 CATB 担当までどうぞ。では新大塚公園で3月30日に行われました桜祭りの映像をご覧いただきながら、今回はお別れです。次回の文教フットレポートもお楽しみに。